はい、今回、前回バックでストレートに打つ時の、僕がちょっとネットゲなんていうところ、を修正して、で今回はですね、ちょっとディフェンスの、冒頭で言ってたんですけど、こうクロスに深いボールがいかないっていうのとか、あとはちょっとこう左手首こうこねてしまって、ちょっとバックのクロスにサイドアウトしちゃう、また浅くなっちゃうみたいなことが結構僕あって、それを今回の動画では、土井コーチに引き続きちょっと、アドバイスもらいながら修正していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、お願いします。僕が結構そのテーマって深いボールが特にバックだといかないんで、クロスに走らされていって浅くなっちゃって、でまあ、主導権握られてこう前に入ってこられちゃって、まあ、アップアップになっちゃうみたいな展開が、特に左利きの人とやってる時、がやっぱり去年1年間試合回っててクロスに打つけど浅くなっちゃうから、で左の人はもうそのままこうやってバーンってフォアでストレート作ってきて、あとはこっち打ってきたりとかして、そのまま前に来られちゃうみたいな感じがあって、で左利きの人とやる時、結構その深いバックラリーとかを結構やらなきゃいけないって分かってるんですけど、なんかやっぱり力んじゃうのかはちょっと分かんなくて、そこをちょっと直したい、特に左利きでやってる時に結構悩んでて、右利きでやってる人の時もそうなんですけど、バックの深いボールが打てるだけでもだいぶ多分状況が変わるんじゃないかなと思ってるんですけど、まあそうですね、打ち方っていう部分と、あとその深いボールを打つためのイメージないっていう部分で、やっぱりそうだな、まあ、じゃあ先にイメージの話をすると、はい、まあ、あんまりテニスコートってそんなにこっから見たらすごい横が広く見えるんですけど、全然比率で言うと1対3ぐらい違う、はい、あれ1対3合ってる、なんかさ、あ、そう、あ、そういうことか、こことこう2個3個分、はい、そう、まあ、シングルスコートだったら8、大体8だとして、まあ、3倍だから向こう24ぐらいあるわけですよ、はい、なので全然その幅は狭いし、だから角度がつけにくいっていうところでも、ここからが映像を見ると広く見えるから、クロスだって言って横に引っ張ってしまいやすい、はい、で横に引っ張るとまあせいぜい8メートルちょいしかない幅にクロスに頑張って打つけれども、はい、でも飛ばないからすごく浅くなっちゃう、はいはい、ですけど基本やっぱり全然向こうまで20、まあ、相手の場所まで行ったら25メートルぐらいまであるわけなんで、まあ、じゃあ25メートル先もうちょっと下げたいってなったら、もうちょっとこう深く打てないといけない、最低でも20メートルぐらい以上は飛ばせないといけないっていう感じになるんで、だからサイドを狙うっていうよりは深さを基本的には意識する、あまり角度をつけるようなクロスっていうことではなくて、なるべく世界中どこでもありますけど、センターベルト、あそこを目標に狙っていくっていうのがまずイメージとしては大事で、センターベルトの2倍3倍っていう高さをイメージできますかね。ネットがだいたい 91.4cm、はい、その2倍が僕の身長が 181cm ぐらいなんで、このぐらいなんです、はい、僕がそこに立ってても僕の頭の上を通過するぐらい、はい、ちょっと怖いな、やろうかな、やらないです、やってみます、いや大丈夫、要するにセンターベルトと土井さんの上を通すっていうのを意識すればいいってことですね。それ以上通しても大丈夫ってこと、はい、大丈夫、はい、まあ、まあ要は僕がそこにやってみるが YouTube 的に面白いから、はい、ちょっとやってみましょう YouTube 的にやります。じゃあで2倍以上っていうイメージをつけるのがすごく大事なんで、はい、そうだな、例えばそこに審判台があって、じゃあ2倍ぐらいの高さに紐を張れるんだったら、まあ、文字、まあね、目印として貼っといてもいいのかなっていう感じはするんで、はいはい、ちょっと僕がそこに立ってちょっと土井さんの頭に当てないように打つと勝手に深くなるっていう練習ってことですか、ね、そうですね基本的には僕より上を狙って、やってみましょう。お願いします。はい、お願いします。まずそこから、はい、ちょっとそこから球出しするんで、はい、球出し、はい、当てないように。当てないです。YouTube 的には当てた方が面白いかもしれないけど、 YouTube 的には当てた方が面白いと思うんですけど、さすがに当てないように頑張ります。一回イメージ横にちょっと動かすボールでいい。あ、ちょっと、はい、その場っていう感じじゃないです。横で、はい、ここぐらいまで走っていってのボール、はい、いや一回大げさに本当にやるんで絶
対当てないです、最初。一回ガチで、ね、最初ってことは。オッケー。はい。はい。オッケー。センターベルト、堀さんの上。いいね。センターベルト。こうやってやって、って感じで入れるってことですよ、ラリーの中に。基本はやっぱりコートの仕組み的に、やっぱりコートの中心はセンターベルト、はい、これが間違いないんで、はい、このセンターベルトの上空で、まあ、僕がじゃあ例えばなんかここにフラフープをこうやってるとしたら、そこに入れましょうぐらいの、あ、まあ、もうちょっと楕円かな、2メートル、2メートルぐらいかな、幅としては。はい、はい、分かってる。言いたいこと、はい。という感じの、はいはい、そこ通せば行くよってことでした、今の。はい、そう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 、はい、要はそういうことで、はい、基本は今ので多分ここら辺に入ってるんです、大体、はい、で、かなり深い。そしたら、まあ、相手は、まあ、上げる人もいるかもしれないけど、下がるっていう選択肢を取る人が、はい、まあ、高く通ってれば、はい、下がるっていう選択肢を取る人が多分多い、はい、けど、じゃあクロスだって言ってセンターベルトよりも例えばこっちだと、右を通してしまって短くなっちゃうと、意外とそこから角度をつけやすい相手は。そうですね。だからもうクロスなんだけどセンターベルトの上を狙っていけば結果的にクロスに行くから、クロスだって言って右を狙うというよりもセンターベルトを通せば勝手に対角線になるんで、はい、イメージとしてはセンターベルトの2倍ぐらいの高さに、まあ、ターゲットを仮想で頭の中でイメージして置いておく、はい、そこを狙う、はい、だけで実際ちゃんとクロス行ってたんで、うん、普通に多分相手はバックで打つぐらいのところに落ちてたし、ちゃんと深いボール行ってたんで、ああいう大きいボールをやっぱラリーの時とか振られた時に1球ちゃんと混ぜれれば、うん、攻められることもないし、自分で一回戻る時間も高いところ通ってるから時間稼げるから、それがやりたいですね、今のラリーっていうか試合っていうか、うん、はい、まさにそういうちょっとテーマが完璧にヒットしてる、うん、あれがまあ例えば僕が立ってて、まあ、僕のギリギリを通してもいいし、もっと例えば力が出せないときはもっと高く打ってもいいし、逆に力が出せてカウンター気味に打ちたいけどサイドアウトはちょっと避けたいってときは、僕のこの辺を狙うような感じでドーンと打っても、まあサイドアウトにはならないけど深さはちゃんとまあ確保できるっていうのがあるんで、割とあのやっぱりセンターベルトの上にターゲットを置くっていうのは大事かな。高さのコントロールさえできればいいんで、サイドアウトしたくないんであればコート、向こうのコートにターゲットを置くとかではなくて、センターベルトって便利なものがあるんで、それをしっかり狙えればいいかなと。で、そうすると多分フォームもそんなに気にならなくなると思う。まずイメージするだけでも、なんかこうやっちゃうとかっていうのは全然ない。そっちに意識がいってるんで、そう、ここどうしよう問題が多分人間って僕一個のことしかできないんで、そっちの意識することによって、ここは多分力抜けてるっていうか、そうそうそう、こここねてるよねとか力んでるよねとか、そういうその発想とか思考にならないんで、そっち、ここを意識してるから。そうそう。なんか、あの悪い時に自分の体とか打点とかその辺が悪いからこれを修正しようってするだけだと割と治らない。治らないですね。でそうするとじゃあどこを狙うか、どこをどう狙うかってイメージのもとに、こっちは少しその比重を軽くして、じゃあ向こうを狙おうっていうイメージでいくと割とフォームは治りやすい。治りやすい。こねたりとかしてしまう方は意外とイメージが大事だったりするので、あまりこう手元だけになって視野が狭くならないようにっていうのが割と
まあ、試合の中でも簡単にイメージできるし、まあ、どの国に行っても多分ありますよね。多分センターベルト、オーストラリアオープンでもありました。どこでもあるんで、どのサーフェスでもあるし、はい、あのインドアであの目印があっても外で開けてても絶対にあるので、はい、なので、まあ、あれをうまく使ってやっていくのがいいかなと思います。終わっちゃったね今ので。全然まあ短い方が見てる人も多分あの見やすいですし、僕もそんないっぱい入ってあの来てもバカなんで、あんな、なんかそう、技術も次ありますって思ったけど、はいはい、これで意外と大丈夫だったね。大丈夫です。なんか結構そのクロスに打つときに、例えば打点がここでとか、なんかちょっと面がこうとか、こう左手が手動で右手握ってるだけとか、なんかそういう考えばっかやってて、自分の中でなんかどれもしっくりこないで、だからそういうフォームっていうよりかは意識するターゲットをちょっと変えるってだけで、テニスってなんか意外と急に良くなっちゃったり治っちゃったりするもんだなって思いました、うん。まあ、例えばその前編でその前に入り込んでストレートっていうのは、どっちかというと自分に優位性があるから、そこはどっちかというとターゲットもだけどフォームとか体の使い方とかでまあ対処していくのが結構重要ですけど、今のは振られたところでクロスの深いところにちょっとディフェンスを打ちたい、相手に攻めさせたくないっていう、ちょっと自分にとってはまあ難しさがある。さっきのストレートよりはまあ相手に何かさせられてるショットになるんで、まあ、そういった時にフォームっていうのは、まあ、ちょっと踏ん張ろうぐらいしか、あと準備早くしようとか、それぐらいしかやっぱできない。でその代わりに狙うところをちゃんと明確にするっていう意識を持った上でやると、割と体はスムーズに動いてくれるし、まあ、やっぱあとはその狙う場所が向こうっていうよりもちょっとでも手前にある方がやっぱり狙いやすいんで、そういうイメージを持つと結構これは試合でもすぐ使えます。打ち方をこうしようとかじゃないから、そう、そこに意識するだけでっていう話なんで、すぐできるじゃないですか。そうですよ、はい、いや結構感覚も良かったんでめちゃくちゃありがたいです。そう、じゃあまとめると、まあセンターベルトの真ん中をまず通して、ネットの2個3個上をまず通すっていうのが大前提でいつもある。はい、はい、そうすると、まあ、勝手に深いボール行くしサイドに切れづらい、うん、っていうことに、まあ、繋がるってことですよ。だから僕本当にサイドアウト結構しちゃうし、実際したくないんですけど深いボールを打ちたいんですよ。なんか角度をつけてバックでこう決めに行こうとかっていうのはなくて、バックはもう固く深いボールをちゃんと打ち付けられるだけで、それだけで武器になるなって、やっぱトップの選手とか、まあ、全日本出る選手とかも言って、バックはやっぱり本当ミスらないで徹底して深く打ち続けられるってだけでも、やっぱり相手はすごい嫌だし、日本リーグとか見ても結構あのバック深いボールをずっと打ってる人で、フォアでこう展開していくって人結構多かったんで、僕もそれが試合で結構できるように、ちょっと今の練習毎回意識してやろうと思います。はい、頑張ってください。ありがとうございます。じゃあまた、土井コーチ、また僕のチャンネルにも出るかもしれないですし、僕があの土井コーチのチャンネルもしかしたら出させていただけるかもしれないんで、その時はよろしくお願いします。はい、お願いします。はい、じゃあ今日はこんな感じで、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。